く川の流れは絶えずして、しかも元の水にあらず、よどみに浮かぶ歌方はかつ消え、かつ結びて、久しくとどまりたるためしなし、世の中にある人と住みかと、また格のごとし、玉敷の都のうちに胸を並べ、いらかを争える高き屋敷人の住まいは、世々を経て尽きせぬものなれど、これをまことかと尋ねれば、昔ありし家はまれなり、あるいはこぞやけてことし作れり、あるいは大家滅びて小家となる、住む人もこれに同じ、ところも変わらず人も多かれど、いにしえみし人は20、30人がうちにわずかに1人、2人なり、明日に死に、夕べに生きるるならい、ただ水の泡にぞに足りてる。知らず、生まれ死ぬる人、いずか頼り来たりて、いずか耐えかさる。また知らず、仮の宿り、だがためにか心を悩まし、何によりて亀を喜ばしむる。その主と住みかと、無情を争う様、いわば朝顔の露に異ならず、あるいは露落ちて花のこれり、残るといえども朝日に枯れぬ、あるいは